本日12月21日クリスマス前、ここで年末イベントやっちゃいたいと思います。今回は、バトーペの実況者の未来を占う俺の未来が見えるということでですね、バトーペ実況者、たくさん集まっていただき、ケイコミヤカ先生という占い VTuber の方に来ていただき、占いをしていただいて俺たちの未来を見ていこうという、そういう回になっております。自己紹介していただこうかなと思っております。ゲコ動画です。ゆっくり実況と生放送を行って、最近 VTuber にも会話しました。いろいろ忙しくやっております。ということでよろしくお願いします。バトーペの動画投稿者をやっております。12月なんか毎日投稿もちょ今月頑張っておりますので、ぜひ見ていただければと思います。はい、配信も動画もある程度やってます。小倉です、よろしくお願いします。皆様はじめまして、バイジエと申します。バトーペの実況をやっております、よろしくお願いします。モノマネもやっております、よろしくお願いします。アムロいる？もしかしてアムロいる？アムロいる？ツボいないのだよ、いないのだぞ。あ、ツボの人。普段は、VTuber 主体に占って配信等を行っております、ケイロ神岡先生に来ていただきました。よろしくお願いします。我こそはケイロ神岡、白鳥のところからやってきた、おいた今は大阪の占い師でございます。この度はこちらにおられます皆様のことを占わせていただきます。よろしくお願いします。はい、お願いします。僕今チャンネル登録4万ちょいなんですけど、10万を突破するにはどうすればいいんだろう。どうすれば10万を突破することができるのかを見ればよろしいのですね。まず1枚目の現状から、ソードの10の逆位置が出てまして、これはおそらく YJ さんが過去のこれまでの活動でたくさんの失敗をしてきたり、まあ、後々にちょっと尾を引くような失敗をしてしまったがために、今後同じ失敗をしないでおこうという意識がちょっと人より強いのかもしれません。なので昔の痛みというのを人よりも長く引きずっているのが現状であると出てますね。2枚目は環境ですね。ページオブカップス、はい、これは環境的にはどのような辛いことがあったり驚くようなことがあっても取り乱すことなく冷静に対処することができるということを意味しますので、よほどのことがあっても、まあ、取り乱したりなんか方針がブレるといったことはまあないでしょう。で3枚目は現状のカードでして、これ今あなたが気づいていること、分かっていることを示すカードを引きますね。エースオブカップスですね。その現状、今やってる活動っていうのは好きでやっているからこそできているというのがあるので、打算こうすれば伸びるというよりも、これがやりたいからやるというスタンスでやってるのが今の状況なのではないのだろうか。で次に4枚目で、こちら深層心理のカードでして、これから気づくことのと今は気づいていないことを示すカードです。カップの10の正位置でして、これ家庭的な幸福を意味するカードなんですけれども、これはよく言うことも悪く言うこともできますよく言えばあなたは本当仲間にも、ファンの方々やリスナーの方々、人間関係に非常に恵まれているので、そういった人たちの助けを得ようと思えば得ることもできるし、そういった人たちのつながりを利用して大きなこともできる状態にはあるし、それを後々実感することでしょうということもできます。悪く言うのであれば、現状すでに満ち足りているので上に目指すというハングリー精神というのが失せているのではないのかということができます。では、5枚目のカード、6枚目のカードで、どうすればよいのかっていうのを見てみたいと思います。次の逆位置とワンドの10ですか。時間が経てば経つほど先が見えてくる。先が予測できることを意味します。まあ、月が沈んで、日が昇って、周りがよく見えてくるようになるよ。今感じている不安というのは、より明確な形で見えてくるよという警告のカードでもあります。ので、そういった明確になった不安だったり問題が浮き彫りになった時どうすればよいのかというと、もう根性論で対処するしかないという過労のカードが出ておりますなので確実に伸びるというよりも、伸びるための活動をどれだけ長く継続できるかという、自分のまあ精神力とか 体力と目を見比べて、どれだけ長いペースで続けることができるのかという考え方でやればいいので、短時間で伸びることよりも、どれだけ生き延びることができるのかを中心に考えた方が良いでしょう。なので、焦りすぎない方がよろしいでしょう。というのが結論となります。はい、僕も YG さんと同じで、今、このやってるコンテンツが、そのバトーペっていうやつだけで、はい、来年に、その自分のチャンネルを成長させてくれるような、なんかそういうコンテンツとかは来てくれるのかな、来年は成長するのかなっていうのを簡単に知りたいです。チャンネルの成長に導くような新しいコンテンツが出会えるかどうかということよろしいでしょうか。はい、ではまず1枚目は力のその正位置が出ましたね。まず現状、あなたはチャンネルを運営する上で十分な実力を持っていらっしゃるという力のカードが出て
いるので現状だと別に新しい力がなくとも成長そのものはできるかと思われますというのが1枚目ですね。2枚目、環境のカードとしてできたのはキングオブソーズの逆位置で、ただその上であなたは今後の先について大きな悩みとか迷いを抱えているというのも、一度決断を下すと後戻りができないからです。成長びくような大きなコンテンツ出会いがあるのかって言いますと、キングオブワンズの正位置とカップの7の逆位置、バトルオペレーション以上に熱意が持てると感じるものであれば取り入れても良いかもしれないんですけれども、そこまでじゃないなと感じるのであれば現状のまま今のコンテンツに集中した方が良いかもしれません。それって来年来ますか？来年来るかどうかですか？来る可能性はあります。高いか低いかで言うとどっちですかね？そこまで高くないですね。あー、なるほど。多分現状のまま成長とできる余地があるので、本当に次は俺これやるぞっていうぐらい熱意を感じられるものがなければ無理に新しいものを取り入れる必要はないかもしれません。わかりました。私からはじゃあまず一つ目に代表が出やすいカードの最初っ端それでいきますか？わかりました。なんで私がやってるゲームって、まあ、特定の期待が結構強いんですけども、はい、まあ、そういった期待が、まあ、来年どうなっているかっていうのはちょっとそのカードで占っていただきたいなと思っております。つまりナーフされるかどうかを知りたいってことですか？まあそうですね、ナーフとか環境的に活躍が難しくなってしまうとか、まあ、そういったところでちょっとそういった期待がこうどうなるかっていうのを知りたいですね。わかりました、見させていただきましょう。いや、まあどんな結果が待ってるんだろうな、これ楽しみですねこれ。自分のことじゃないから結構気楽にではその、特定の期待について今後どうなるのかを見ればよろしいのですね。そうです。じゃあデルタガンダムっていう期待の運ってことでお願いします。はい、わかりました。では見させていただきましょう。なるほど。まず8 of Swords のタワーですね。2枚目は Knight of Wands のタワーです。そして3枚目は King of Wands のタワーですね。はい、頼む。結構な顔が入ってほしい。そうですね、いい感じのことが。みんな嫌いなんね。そうですね、まずはじめにその縛りというのから一旦解放されたと思いきや、いや縛りごとをまとめて落ちてしまうと出ているので、多分ユーザーが負担が増えるという意味合いで、そのこのコストというかリスクというのが増えてしまうのではないのかというのが一つですね。まず次にそれでその影響によって情熱が失せてしまうというので、多分そのみんなが一番燃えていたポイントっていうのがその期待にあったと思うんですけれども、その火が落ち着いてしまう。おお、あれも残念だ。もう残念だ。ゲーム的な直感で言うのであれば、はい、もう火ですから火力が落ちるということも考えられますし、攻撃の手段が減るとも考えられますし、あくまでも情熱の矛先ですので、他に魅力的な存在が台頭してきたのでそっちに行ってしまうので、その期待そのものが注目されなくなってしまうのではないのかというのが2つですね。なるほど。で、3つ目で、その一度落ちた情熱や一度集めていた人気とか注目されていた要素というのは、はい、もうあまり復活することなく今後後から出てきたものたちの、まあ、新実装された機体とでも言うのかな、もしくはアップデートで能力が変わった機体というか、まあ、つまりその機体より後から能力が変更されたものだったり、新しく登場機体が注目される流れとなりまして、その機体自体はもう本当注目されなくなってしまうものになってしまうのではないのかという。なるほど。ナーフというよりも上位互換が出るというか、環境が変わってしまった結果活躍できなくなってしまうかのどっちかですかね。まあでも見なくはなるってことですね、今よりは多分。そうですね、姿は消しますというか、好んで使う使い手がまあかなり減ることでしょうという感じですね。そういうのそれちゃんと終わりくるんや。あのデルガンが。なるほど、まあ、すごい今の話も面白かったでありがとうございます、はい、まああくまで占いの話ですからね。いや、まあ、もちろんもちろん私自身、まあそのまあ、今活動していて正直結構満足してるんですよ。満足していて、はい、まあ、登録者のめっちゃ伸ばそうとか再生回数をとか同説をとかも別にそんなにその今気になってるところではなくて、
まあ、今正直すごく楽しいんですね。まあ、それとはまた別に、例えば別ゲーとかの配信をするじゃないですか、はい、その時でもある程度人が来るんで、そっちの道もなくはないのかなと思うんですけど、でも今がめちゃめちゃ面白いんで別に無理していかなくてもいいのかなとも思ってるんですけど、まあ、どうしたらいいかなっていうのがちょっと悩んでますね。現状でも満足してるけど、またプラスアルファを求めた方がいいのか、どうするのかなっていうのが占ってほしいですね。なるほどなるほど、まあ、現状のまま一本でいくのか、新しいコンテンツに手を出すべきかの二択ですよね。そうですね。じゃあそれでお願いします。ではまず1枚目共通事項ですね。まず現在の状況は豊穣のカードですね。確かにもう現在十分あなたはね、大きな成果を出ているから、無理に今以上の成長を急ぐ必要はないという考えられますね。すでに実りがあって収穫することもできる状態ですね。共通事項としては前提ですね。そして現状維持を選んだ場合の環境としては、ザ・デビルの逆位置でしてね、もし今のコンテンツに固執しているのであれば、あなたは現在の方針のまま活動することになるでしょうというので、ちょっと盲目的なところになっている一面もちょっとあるんじゃないのということはできますね。あと思考放棄がちょっと入っている可能性があるよという警告という解釈もできますね。はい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 。現状の維持のまま続いた場合の未来というのはどうなるのかというと、ジャッジメントの逆位置が出まして、一つのコンテンツにこだわりすぎたがゆえに大きなチャンスをちょっと今後逃してしまうのではないのかという警告が改めて出ますね。ではその先に何があるのかと言いますと、ソードの3の逆位置で傷から立ち直るですね。これはそうですね、バトオペにこだわり続けた結果、今後後悔する時が来て、それで心に傷を負うんですけれども、その傷からは立ち直ることができるという解釈ですね。なので全てを失うということはまずなく、現状の緑というのを失うこともないんですけれども、はい、ちょっとあの時現状維持なく新しいことをやってればよかったなって思うことが今後来るかもしれないよねっていうのが、その現状維持を選んだ結果ですね。なるほど。で次にあなたがその新しいコンテンツに手を出そうとした時の環境を見てみますと、ザ・タワーですね。現在の大前提が大きく崩れた時、あなたは新しいコンテンツに手を出すことになるでしょう。もしくはそうじゃなければ手を出そうとすら思わないのではないのかということですね。なのでその大変申し上げにくいのですけれども、サービス終了レベルのことが起こればあなたでも新しいコンテンツに手を出そうと思えるのですけれども、そういったレベルのことが起こらない限り、あとは先方の運にバンされない限りは、新しいコンテンツになかなかいかないんじゃないのかなっていう感じのこんだけしがみついてるこいつはガチ勢や。はい、はい、なるほどなるほど。で、まあ一度大前提が崩れて、まあよ、まあ、渋々新しいコンテンツ手を出した先何があるのかというと、エースのペンタクルスで、うん、新天地は新天地、それなりの立場には立つことができるので、まあ地力があるのでしょうか。新天地ではそれなりに成果を出したり、まあ、数字を出すことはできるにはできるだろうと出てますね。その先にあるのは愚者の逆位置で、ただちょっと変な方向に迷走してしまう恐れがあると出てますね。まあこれは新しいところで勝手がわからないがゆえに、無知がゆえに変な行動を取ってしまうので、お勉強をもっとしたりとか、もっと会話に詳しくなれば、まあ時間の問題ですかね、状況改善この場合。なるほどなるほど。なのでその新しいコンテンツを取り入れることによって、あなたの場合もともとの実力と応用力があるので、さらに大きくすることは理論上はできますね。理論上は理論上はい理論上あなたが実際に新しいコンテンツを取り入れるという行動を移すかどうかは別問題ですので。そうですね、確かに今しがみついてますもんね。なんかもう本当にバトオペにめっちゃ固執してたんやなって。ちょっとバトオペ大好きや。理論上バトオペ以外のコンテンツ取り入れたらもっと大きくすることもできるぐらいに、あなたには実力はあります。いや本当に今やってることが大好きなんだなっていうのがよくわかるカードでしたね。よっぽど大前提が崩れない限りはもう迷わないっていうような配列になってましたね。これはちょっとあのあれなんですけど、あの可愛くて性格のいい彼女ができるかなっ
ていう。時間かけましょうか。いや、まあまあちょっと掘り下げるかもしれないですけど、一旦ちょっとあのさっきぐらいのペースでお願いしてもいいですか。さっきぐらいのペースですか。わかりました、わかりました。出会いがあるかどうかでいいんですね。もう特定の相手というのは見つけてるわけじゃなくて、そういった存在と出会えるかどうかの観点でよろしいですね。わかりました、わかりました。いや楽しみだな。1枚目、ダイトブペンタクルスですね。2つ言うことがありますね、こちらに関して。現状1つはまずあなたは完璧主義になりすぎているので、全て準備ができなければ行動しようと思っていないので、そこを改善した方が良いだろうという、自分が未熟の状態と分かった状態でも行動しなければならないのが現状である。でランク戦だってね、ランク待ちでなきゃポイント上がりませんよね。ランクも確かに今あなたが失敗する可能性があってもチャレンジしたり、はい、自分自身をより強い存在になるために努力というのは始めなければならないのが現状ですね。なるほど、恋愛に対しての努力を、はい、そうですね。で2つ目で、根本的にあなたはシャイであるということもできます。シャイである、はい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 。自分自身の自信がなかったり、優しいという表現になるんですけれども、相手に迷惑が少しのかける要素があると遠慮してしまうというところがあるんですけれどもね、全く誰にも迷惑かけることない人間というのはそもそも存在しないので、そういったことを考える必要なく、自分がこうしたいからという理由で行動できる一面を持った方がよろしいのかもしれませんね。確かにちょっとこう尽くしちゃうというか、まだ相手にすごい合わせちゃったりするのはあるかもしれないですね。では環境的にどうなのかっていうと、ザワールドの逆位置ですね。逆位置、ザワールド。正直言ってよろしくないですね、環境は。ダメですか。そうですね。まず大前提として、仮にそういった存在があったとしても、あなたはその人と付き合いたいって本気で思えるんですかという前提があるんですけれども、そういった恋人にしたいとお思いでしょうか。今すぐはって感じですね。うん、恋人ができない方ができない理由の8割は欲していないからなんですよね。で現状、はいはい、あなたは言うほど欲していらっしゃらないのでできないという言い方になります。あ、なるほど。なので前提ができていないということですね。要するに現状あなたがそもそも欲していないので、仮にそういった存在を無理やり作ったとしても、あなたにとって邪魔な存在になり下がってしまう恐れが高いです。現状無理やり恋人作っても、まあちょっとバトーペが大好きすぎてそちらを優先してしまうのは、はい、ちょっと出しきれないですよね。出しきれないですよね。では残りの2枚どうなるかという見てみたいと思います。家庭的な幸福と理不尽を示す正義の逆位置ですね。現状その恋人関係ではなく、所属しているこのコミュニティの中に家庭的な幸福、男同士のコミュニティの方が居心地がいいので、そもそも自分との関係を特別に大事にしてくれる女性っていうのを存在しなくとも幸せに感じることができるコミュニティにいて、そこでもう満足してしまっているので、人間関係に関してはそもそも飢えていない状態であるとした上で、その女性関係に関してはちょっと理不尽な目に遭うというかけれども、これちょっとカードを追加しますね。なんかあんまりなので追加きました。すげえ、ドローじゃん。契約とエンプレスの逆位置、ヒステリックを示すか。あなたの場合はその、本当無理に女性とは無理に付き合わなくてもいいんだよっていう言い方になってしまいますね、このカードの流れですと。本当に欲しいと思ったら、もちろんその方のために心をもちろん割く必要があるというか、最低でも一緒にいたいという方じゃなければ無理に付き合う必要はありませんよという、心の比重というか感情の比重がちょっとバトルオペレーションというものに偏りすぎているのではないのかという。コクラさん彼女がなかった、ね、大好きだな。結局そこに落ち着くんだね、はいはいはい、あ、なるほど、はい。まあとりあえず努力だけはしておいて、移住がもし女の子に傾くようなことがあったら、まあ、そっちに行ってもいいかもしれないけど、今はそんな、まあ、満足してるし、そこまでまあ作らんでもいいんじゃねえかなぐらいことですよね。そうですね、まずそもそもあなたが特別な女性というものを根本的に欲していないというので前提が崩れてるんですよね、はい、ああ確かにそうですよね。
わかりました。すみません、ありがとうございます。大丈夫です。けど、いざできた時のために、はいはいはい、レベル上げとか頑張ってくださいね。そういった方面で。わかりました。いっぱいレベル上げときます。まあ、僕の動画とか配信とかを見てるリスナーが面白いと思ってるかなっていうのがちょっと気になりますね。ああ、確かにクリエイターの方からよく受ける質問ですね。それは見させていただきます。うん、もう一枚追加してるか。追加今日多いな。そうですね。追加多いな。いやー、ちょっとたまに追加しないとちょっとかわいす、ちょっとひどいこと言ってしまいそうになるので、そういう時は追加してますね。はい。基本的に占いというのは救いでなければならないという考え方もあるので。うん、あ、じゃあ救いにならなそうだったんですね。あ、3分まではここまではちょっとしっかり、ちょっとそうですね。まあ、時間もあれなんで結論から言いますと、そのやはり全員 100% 満足させることができているのかというと、答えはノーとなりますし、全ての人を満足させるのはそもそもできないので、全てのリスナーを完璧に満足させようという考え方はちょっと首を絞めることになるので、やめた方がよろしいでしょうというのが一つ目ですね。まずはその上でご自身がその感じて、自分の配信内容とか動画の内容、リスナーに提供している内容にも、あなたご自身が問題を感じているのであれば、ご自分が解決できる範囲で解決した上で、自分で解決できない問題でも、まあ、誰かにお金を払ったりして誰かに助けてもらうことで解決ができるのであれば、そっちの方面で解決したりなどすれば、まあ、基本的には大丈夫かと思われます。自分の中にある答えがあるのであれば、自分の中のこの答え通りの行動をした上でやって行って、答えがあなたの外にあるのであれば、まあ、見えてる範囲内での答え通りの行動をすれば、大体のリスナーは満足していただけることはできるかもしれません。わかりました。ちょっと自分の分かり障りのないようでごめんなさいね。はい、あ、いえいえ、とんでもないです。まあ、ちょっと自分の中で、まあ、ある程度努力できるだけしてみて、で、まあ、もう難しいようであれば、まあ、ちょっと周りも頼ってみつつっていう感じで、ちょっとリスナーをね、満足させれるように頑張りたいと思います。あと大前提としては、リスナーというのはあなたが考えて、あなたが作ったものが好きだから見ていますので、でリスナーの反応を見てリスナーに合わせすぎても、それはそれであなたの作品でなくなってしまう可能性があるので、ご注意ください。そういうことですね。あ、なるほど、確かに響きました、心に。最後の一つでかいね。確かにみんなと同じチャンネル系の話、ゆっくり実況者なのに VTuber になっちゃったりとか、ゆっくり実況者なのに生放送始めちゃったりとか、思いついたことをこう感性のままやってたりするんですよね。これでええんかなっていう。単純に現状維持のままで良いのか悪いのかで見ればいいんですかね。あ、そっちですね。はい、ではまず共通事項の1枚目の現状を見ますね。はい、ザ・フールの逆位置ですね。まあ良くも悪くも本当に何も考えなしに行動してるよねっていうのが現状としてですね。というのが共通事項ですね。まあ、現状維持、今の方針に頑張った場合、ページオブソース、あなたの場合は迷ったら、はい、とりあえず現状維持を選びます。迷ったら。その結果どうなるのかと言いますと、はい、実りがある。あ、よかったですね。実りがあるってよ。で、一度実りがあった、さらにその先はどうなるかと言いますと、はい、ザ・デビルの逆位置ですね。まあ、どういうことかと言いますと、はい、もうあなたの場合はその現状は正直考えなしの状態で活動している上で、はい、何か迷うことがあったらとりあえず思いついたことをやろうという、ある意味まあ納金的な一面もありまして、はい、まあ、その結果あなた自身はもともとベースの実力とか YouTuber や動画実況者としてのタレント性というのは十分にありますので、それなりの正解、それなりの収穫を勝ち取ることができ、勝ち取る経験をしてしまったがために、困ったらとりあえず考えなしに行動すればいいんだというロジックに固執してしまうのではないのかというので、今後ちょっと考えれば解決できる問題があっても、問題を残したまま突発的な行動を繰り返すことになるので、問題が積み重なった結果ちょっと大変なことが起こってしまうリスクはあるんじゃないのという警告的な解釈で、次に、現状維持ではない方面なので、うん、ではもし何か新しい方針を取り入れようとした時、一体どういった心境なのか状況なのかと言いますと、はい、ソードの10の逆位置で、そうですね、その突発的な行動を取ったがゆえに、おそらくあなたは失敗もしたかと思われます。そういった失敗を積み重ねた結果、さすがにいい加減懲りたのか、
はい、痛みであり耐えきれなくなった頃合いで方針を変えることをやっと検討し始めるのかもしれませんね。でその結果どうなるのかというと、はい、一緒にあなたのために行動してくれる、はい、仲間と共に成長することとなるでしょう。自分以外の人たちと一緒に行動することが前向きになるのかもしれませんね。つまり基本的にあなたは単身にとにかく頑張ればそれでいいやというスタンスなんですけど、そのスタンスがちょっと変わるのかもしれませんね。で結果的にどうなるのかというと、月の逆位置で先がまあこれ良くも悪くも見えていくというので、今後どうすれば良いのかという道筋が見えるようになると言ってますね。なので私から言えるのは、うん、少しはちょっと考えて行動すれば思いっきり改善できるし、もっと今以上のペースで伸びることができるから、たまには筋肉じゃなくて脳みそを使う時間というのを設けてもいいかもしれませんねという、もしくは頭あなたよりも賢い人に相談してもらって、あなたの代わりに考えてもらうというのもいいですけれどもね。ブレインを見つければいいんですね。まずご自分の頭で考える選択肢ないんですか。わ、はい、かりました。